病気にならない体を作る方程式。熱が出たら無理に下げようとしてはいけない。人間の体の壊れ方というのは次の5つの過程をたどります。1、まず最初にストレス。2、ストレスがたまって疲れになる。いくら眠っても全然取れない疲れ。3、次にコリ、張り、痛みの始まり。4、コリ、張り、痛みを放置しておくと臓器が故障。臓器の故障イコール病気。5、さらに進むと臓器が機能を停止。臓器の停止イコール死。臓器は一個でも故障したら他の臓器が補ってなんとかなるというものではなく、一個でも止まると死なのです。心臓が止まったから代わりに肺が動いてと、肺に対していくら呼びかけてもはいとは言わない。心臓が止まったらどうしよう。これを心配、心配すると言いますが、これは非常、非常に簡単なことですけれど、とても重要で肝心な話です。五臓六腑という言葉がありますが、この五臓というのは心、肺、肝、腎、脾を言います。心臓、肺臓、肝臓、腎臓まではすぐに言えますけれど、脾臓というのが意外に出てこない。この5つ目の臓器は脾臓、脾臓に大事と覚えておくと忘れません。実は心、肺、肝、腎、脾の5つの臓器の中で、がんにならない臓器が2つだけあります。1つは心臓。心臓がんって聞かないでしょ？もう1つは脾臓です。この2つに共通していることは何かというと、いつも血液に満たされているということ。温かい臓器はがんにならない。がん細胞は
冷えて冷たくなったところにだけ宿るのです。だからいつも臓器を温めておけば癌にはならない。簡単な話です。では臓器全体を温めるにはどうすればいいのか。これも簡単。心臓から一番遠い部分を常に動かしていればいいのです。そうすると臓器が必ず働いていて、結果として臓器そのものを温めている状態になります。心臓から一番遠いところというのはどこでしょう。足の先、右足の小指ですね。この右足の小指を自分の意思で動かしてみてください。右足の小指を毎日10分とか20分、グー、チョキ、パーと一生懸命動かしていると、下半身に血が通うようになります。冷え性ももちろん治ります。冷え性の人は癌になりやすいのですよ。臓器が冷えていると、その冷えている臓器に癌細胞が宿る。したがって37度くらいの温かいお湯、つまり血液という名前の温かいお湯に満たされている心臓と脾臓は癌になりません。このように事実を見つめていくと非常に面白い。体というのは実にうまくできているのです。